はいどうもシークレットです。今回はまたこちらのマツダ CX5 になるんですが、どこからかわからないが異音がするということで入庫いたしました。ではまずこちらの異音からお聞きください。このように走行中の段差でキュッキュキュッキュと少し耳障りな異音がするんですが、異音は整備士からしたら一番嫌いな仕事と言ってもいいぐらい大変な修理になります。まず異音の原因箇所を探すところから始めるんですが、走行中の段差でも音が出る時と出ない時があるのでかなり大変です。停車中にいくら揺らしても音はしませんでした。CX5 でたまにあるリアスポイラーから出ている異音に似ていたので、スポイラーを取り外し試走したんですが外れ。室内のジャッキやパンク修理剤が入っている発泡スチロールの擦れてる音にも聞こえるので取り外し走行したんですが、これも外れ。音を聞くと左後ろ側から異音がしているのは間違いないはずなので内張りを外して走ったんですが、これも外れ。内張りを取り外し走行して分かったんですが、足回りからの異音にも聞こえるような気がするんで、足回り付近にカメラをセットして走行してみます。左後ろ足回りから異音がしていることが分かりました。なので足回りを見ていくんですが、見るだけでは原因が分かるはずでもなく、タイヤを持ち揺らしても走行中しか異音がしないので音がするはずもなく、何もわからないまま、まずはダンパーとスプリングを外して足回りが自由に動くようにしていってみます。